いや皆さんどうですか、この1年を通して VTuber を追ってきて。いやね、なんかもう僕はなんかね、まあ、ある種一つ悩みがあるよ。ちょっと人気だこういうのはあれだけど必要ね。もうちょっとクローズなのがしにくくなってるうん、だからね、あれなんです、セカちゃんでもないけど、メンゲンとかツイキャスとかそういう場があるべきだなとは思いますね、うん、なんかこんなことを言うのはあれだけど、ちょっと人気だ、うん、僕はそういうスタイルすぎるのは違うからだけど、まあ割とそのなんだろうな、キャッチーにやりたいさはあってっていう、そのジレンマがあるよね、うん、そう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 。だからもうちょっとまあ簡単に言うと、なんだっけ、映画のね同時実況とかそういうのが軽くできるくらいのねフィールドが欲しいんですよ、うん、今のフィールドそうじゃないからな。まあ少なくとも何が悪いって配信頻度が悪いんですけどね、うん、配信頻度が足りてたら別にいいんですよ、この状況でも人気っていうか、まあ、うん、でもいいんですけどね、週1とかのこの感じで同時実況みたいなコンテンツはさすがに上げられないよなっていうね、うん、まあこれは いつか考えます。どうにかねいい場所を見つけたいと思います。あ、ツイキャスでもいいんだけど、ツイキャスって見やすいかって言ったら僕はあんまりそう思ってなくて、それは僕はあんまり慣れてないからかな。うん、メンゲンなー、メンゲン緑色じゃなかったらな緑アンチね、メンゲンな、まあ別にやってもいいんだけど、競技もうね、なんかびっくりしましたよ。なんかあれなんですよね、どっかでどのタイミングだったっけな、メンバーシップやってない人みたいな画像があって100人以上いるんですよ今23時、なんか6人くらいしかいなかったんですよ。びっくりした、もうそれが普通なのみたいなね、うん、まあ別にね、まあどっちもいいんですけど、競技なんかそういう時代じゃないらしいけど、まあどっちでもやんないでくれよ、中学生なんだよ。し、わかった、お前のためにやんねえよえ、オッケーオッケーオッケー、まあしばらくはやんないわそうですね、なんだかんだお金が発生するからね、まあだから発生するからやりやすいっていうのが本筋なんだろうけど、まあ難しいね、うん、まあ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 、それはうまいこと考えましょう。サブアカ、僕あんまりセカンドチャンネルっていう存在が、てか見やすさが好きなんだよな。一つから飛べたら一番良くて、僕がマリカ杯を自分のチャンネルでやんなかった理由って見やすさだからね、うん、だから、あーまあまあいいや、うん、まあこの辺はうまいこと考えますわ、うん、ね、ミラティブに行こう。ミラティブ、おい、めったなことを口に出すもんじゃないぞまあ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 ね、きっとこれはうまいことやってる人間がみんなうまいことなんだかんだなるようになるんでまあそれはやっていきましょう。ツイッチでもいいぞ。ツイッチってゲームじゃないの？僕みてえなやつツイッチ行っていいの？笑われない？おい、あいつマインスイーパーしかできねえこそくせにツイッチ来たぞ、お前ここはオーバーウォッチからなんだよって言われない？大丈夫？ツイッチいいぞ。でも知らないんだよね正直、うん、VTuber を見る前まで僕配信者とかゲーム実況のそのイロハの意も知らなかったから、有名どころといえ有名どころも、だからまあだからこそ青鬼とかね、それこそイブとか知らなかったっていうのがあるんだけど、そうね、だから知らないからちょっといろいろ探してみますね。ウォッチパーティーしてる人、まあいいやまあいいやで、こういうとこでねパッと話を終えようとするのもある種そういう部分に通ずる部分なんだけどはい、ということで